やって砂漠を歩くたびに思う。どんなに辛い目にあっても人が生きていけるのは明日はきっといいことがあると信じているから。しかしその明日のもっと先、未来に絶望しかないとしたら、人はどうやって今日を生きればいいのか。まずは大いなる力の発見に全力を注ぐのだ。いいな。この私も全力でお世話をさせてもらいます。はあ、困ったもんね。あなたのクイーン少佐への心酔っぷりは見ての通りよ。鉱石を砕いてすりおろしてるの。お母さんと間違えられるなんて光栄だわ。いろいろと思うところはあるのだろうが、割り切ることも必要ではないのか。もう一番年下だからって